新潟県長岡地域振興局からのお知らせです。今日は新潟県新潟日報 FM 長岡コラボ企画、地域の魅力発信しますをお送りします。本日は1月18日の新潟日報朝刊に掲載された民話の里訪ねての記事を書かれた新潟日報長岡支社の記者田中慎太郎さんに、小千谷市にあるマットムジナの穴についてお話をお伺いいたします。田中さん、どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。2年連続のご出演とありがとうございますということになりますね。昨年は染めましたよね。そうですね、片貝の藍染めを体験させていただいたことをお話しさせてもらいました、はい、で今回も、小千谷ということになるんですけど、マットムジナの穴、はい、これはどういう穴なんでしょうか。はい、小千谷市にマット町という地域がございまして、はい、その中に若土地集落という地域があるんですけれども、うん、はい、そこを通る県道脇に階段があってですね、はい、そこを少し上がると、はい、突然真っ暗な穴があるんですね。これが、穴は実際にあるの？穴は実際にあるんですね。これがマットムジナの穴というふうに呼ばれています。なるほど。どういう伝説になってくるんですか、これは。はい、うん、地元に伝わる話だとですね、はい、江戸時代後期のお話になるということなんですけれども、うん、はい、人々を化かして困らせるムジナがいたということです、はい、例えば、うん、煙が見えたんですけれども、はい、現場に行ってみると、うん、実は火事ではなかったりとか、はいはい、お葬式のお話があったけれども、はい、そのお葬式で名前が挙がった人は実は元気にしていたとかですね、まあ、こういうふうにムジナ、まあ、狸ですけどね、人々を化かして困らせるというようなお話が伝わっておりました。いよいよ困った人たちはですね、このムジナを退治しようという作戦に出るんですか。はい、そうなんですよね、はい、実際にあるムジナの穴のところにですね、はい、いぶし作戦ということで、煙を、なるほどね、その穴の方に送って、はい、出てきたところを捕まえようという作戦だったんですけれども、はい、そうですね、はい、この煙がなんとですね、はい、出てこなくて、出てこない、はい、空を見上げると、はい、なんと佐渡の方面の方から煙がこうもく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 と上がっていたということで、佐渡まで穴を掘って逃げたんじゃないかというそういう伝説なんですね。はい、実際に調べた人がいるんですか。はい、そうですね、もうだいぶ前になるんですけれども、1963年、今閉校しちゃったんですけれども、うん、若土地小学校という学校の子どもたちがですね、はいはい、実際に穴に入ってみて調査をしたということでですね、今回記事でも紹介させていただきましたけれども、はい、当時小学校6年生でその調査に参加した細金光一さん、うん、この方にお話をお伺いしました。まあ、実際に佐渡まで続いてるかもしれませんからね調べてみないと分かんないですからそうですね、実際にまあ調べたわけですよね。はい、調査の時はどうだったんですか。はい、穴はですね、うん、入り口は大きいんですけれども、これね、記事を見ると入り口大きいんですよ、これ、はい、写真を見ると、はい、はい、ただその中に入るとすごい狭い穴がこう続いていたと。なので子どもの体じゃないと中に入れないような、真っ暗で怖かったというふうに細金さんおっしゃっていてですね、はい、で実際にそれ調査したなんか地図みたいなのがあるんですか。はい、そうなんですよ、はい、なんと地図に起こしたものが、はい、細金さんが持っていましてですね、細金さんが持ってらっしゃるんですね、はい、それを、はい、人間と動物がですね、こう仲良くやっていこうよみたいなメッセージをちょっと伝えてくれてるのかなとも思うんですけどね、はい、小千谷でそういう民話の伝える活動をしている、はい、小千谷語り部の会の代表の須田紀子さんにお話をお聞きしたんですけれども、はい、中山間地の小千谷、動物と人間の関わりをモチーフにした伝説民話が多いというふうに語っていましてですね、うん、そういう意味で人間と動物がですね、今だと敵対したり結構マイナスな方向に捉えがちですけれども、はい、苦しむ中でも人々が動物と共存していくっていうところを面白おかしく伝えてるんじゃないかなというふうに、おっしゃっておりました。実際にこのね、佐渡島からこう煙が上がるわけですよ。なんか話によると、その人の交流がそこから生まれたということなんですね。はい、細金さん含めて偶然佐渡の方がこのマットのムジナの穴を知ったらしくてですね、佐渡の方とマット地域の方々が、はい、今から20年ほど前になりますかね、お酒を一緒に飲んだりとか、うん、そういう交流があったということなんですね。この伝説が人と人をつないだわけですよ。はい、マットと佐渡をつないだ、はい、ね、
穴はつながってないけれども、はい、あの人々の交流がつながっているということで、いい伝説じゃないですか。少しいいお話が、ね、ありました。小千谷市マット地域にあるマットムジナの穴の物語を知りたい方は1月18日の新潟日報朝刊民話の里訪ねての記事をぜひご覧ください。田中さん、どうもありがとうございました。ありがとうございました。次回の放送は3月9日木曜日です。800ビクニの松、不老不死重なる生命力の記事を書かれた村山穂波さんが登場します。